テクセンって本当に毎年毎年出るとどんどん技術が自分の技術が上がっていくってすごく感じるんですよね。なのでずっとチャレンジしてもらいたいですし、僕がそうだったんですけど、テクセンの DVD 参加し始めた、テクセンの大会に参加し始めた時からいっぱい見てました。もうシーズンオフでも毎日毎日見てて、選手の名前とかその滑り方とか研究してました。なのでぜひDVD たくさん見てもらって、研究してもらって、で大会で力を発揮できるようにしてもらえたらいいかなと思います。すごい知ってましたね。私は本当過去のテクセンの DVD を買い漁って、でそれを参考にしなきゃなと思って、やっぱり自分の今の滑りとそういうデモとかそのトップの人の滑りがどう違うのかとかって、やっぱりそういうのを客観的に見ないとやっぱ全然わからないし、なのでそういうのはすごい参考にしてました。